うわこんだけ生きてたら。築47年の家をリフォームしています。シロアリの被害がひどく、土台は一部を交換、塚と大引きから床組みはすべてやり替えました。次のページに書いてあるね。書いてると思う。今回は玄関ガマチを取り付け、全面にフローリングを張っていきます。床の合板は仮伏せの状態です。釘打ちするために根太の位置に墨をつけます。はい。当たるか。いいよ、大丈あ、もう一回。水道工事などの都合で、これまでは床を完全に閉じることができませんでしたが、ようやくここで本決めです。6ミリも行き過ぎた。1ミリ東、6ミリ西、元のものに戻っちゃった。床の割り付けをするために、部屋の歪みをチェックしていきます。トマト量なんだよ。ごめん。自動追尾してくれるレーザーに遊ばれています。これあんだけフルチューで。最も優先して美しく仕上げたいのは、玄関のかまちの部分です。今向こうが尺6やったろ。尺4。2分5厘違いや。かまちに対して床材がなるべく直角になるように割り付けをしたい。すると部屋全体の床のラインがバチってしまいます。それは厳しい。それは厳しい。玄関を優先しつつも他の場所も悪くはないという角度を見つけなければなりません。出た時筋取っとった方がええしな、どうしよう。これに行きますか？なんとか折り合いがつく位置を見つけました。外しちゃう？資材を置くスペースを確保しにくいときは、こんな風にします。床を張るので、なるべく物を床に置かないようにします。垂れてるな。天井のパテは休みの日に施主さんが打ってくれました。誕生日にカズさんが買ってくれた 40V の丸ノコです。カズさんの方が使ってますけどね。またお菓子が増えてる。休憩が楽しみです。さあ、準備万端です。大事な1列目です。あ、これ伸ばさなきゃいけない。100ね。こちらは仮置きの炭です。この炭に合わせて床材を置き、柱の位置を光り付けます。カズさんが手袋をしているのは、人よりも手汗がすごいからです。というのは冗談ですが、以前、とあるお家の和室の柱や天井やらが手がけた大工さんの手形だらけなのを見たことがあります。結構ホラーな感じでした。
壁でどうせ隠れるのに、このように床材を書き込んでいるのは、柱や間柱管に壁のボードの下地を入れたいからです。合板の捨て張りの時点でこのように切り替えておいてもよかったのですけどね。ちなみにプレカットの新築の場合は最初から床の合板が切り替えてあります。リフォームは下地を作るための手間が少し多くなりますね。このフロアネイルの先端には接着剤がついています。床材に塗るウレタンボンドが乾くまでの間、床が浮かないように保持するためです。ひたすら黙々と貼っています。今回はなんでこんなに現場が静かなんだろう。あ、清水さんがいないからか。ちょっと寂しいです。床の張り方ミニ解説。まずは短ペンをしっかり差し込む。次にジョイントから遠い方を軽く叩きます。最後に中央からジョイント側に寄せるようにはめ込みます。これが簡単そうでなかなか最初はできません。壁のボードのラインです。これよりも外側にフロア釘を打ちます。最近こういう複合フローリングってどんどん軽くなってきてる気がするのですが、気のせいでしょうか。メーカーによって差がありますが、やはりどっしりと重い床材の方が安心感があります。軽いと運ぶのは楽なんですけどね。皆さんおすすめのフローリング材ありますか？カズさんは買った道具が高確率ですぐ壊れます。日頃の行いでしょうか？ここからは私も参加することになりました。測って切るのがカズさん、ボンドをつけて貼るのが私です。測る必要があるのは両端だけなので、すぐにぼわれてしまいます。今までいろんな大工作業をやらせてもらいましたが、自分が少しだけ貢献できてるなと思うのがこの床張りです。てか、床張りだけですね。現場の仕事は本当に難しいです。丸のこの後ろに立つなとよく怒られます。人を信じず、自分のことは自分で守らないといけないといつも言われます。
キッチンの配管の部分を穴開けします。ドライバドリルを使います。インパクトドライバーでも開けることはできますが、ドライバドリルの方が簡単にきれいに開けることができます。インパクトドライバーだと打撃の力が加わるので回転が止まります。煙が出たり木材が焦げたりします。穴が開くのも遅いです。ここをね、ギュッと締めないとね、回転した時に外れて飛んでったことがあるので、皆さん気をつけてくださいね。ちなみにこの穴はキッチンで隠れる場所なので、ここまできっちり開ける必要はありません。ガバッと長方形にまとめて切ってしまっても良いくらいです。完全にカズさんの自己満足です。今回はすべて同じ床材で全部屋をつなげて貼ります。最近の新築もバリアフリーで部屋間に敷居を設けないことが多いと思います。そこで思うのは、将来的に一部屋だけ床を張り替えたいとなったらどうするのでしょうか。上張りしたら段差ができるし、建具部分の収まりどうなるんだろう。かといって床を剥がすのもボンドべったりで大変だし、最近出た数ミリの薄い床やクッションフロアなどを貼るしかないのでしょうか。今は昔の床と違って基本二重張りだし、そうそう悪くなることはないと思いますが、今の新築は将来リフォームや修繕をすることを考えて作られてはいない気がします。今後は家を直す技術はそこまで必要ない時代がやってくるとカズさんは言います。直すより建て直すということでしょうか。配管部分がきれいに貼れました。つまずかないように気をつけなければ。ここまでで5分の2くらいでしょうか。どんどん進めていきます。マックスの釘打ち機はエアダスターの吹き出し口が釘が出る部分とほとんど同じなので、すごく使いやすいです。マックスの釘打ち機、最高ですね。カツラが取れたみたいでちょっと気の毒ですが、それでもマックスの釘打ち機はイケメンです。壁をまたいで続けて貼っているのには意味があります。円を切ってしまうと壁を回り込んで合流するのが難しくなるからです。
このクローゼットとテレビスペース、階段下収納のラインに対して、できるだけ床が平行になるように、そしてかまちと直角になるように割り付けをしました。私たちがこのようにウレタンボンドを点付けするのはなぜか。リフォームの場合は少なからず床の凹凸がどうしても生まれてしまいます。ホイップクリームのように高さを出してボンドをつけるのは、ウレタンボンドが持つ弾力性の特徴を生かし、浮力を調整する意味があります。新築の場合は施工説明書に沿った方法でボンドをつけるのが良いと思います。ちなみに本当はボンドはつけたくない派です。さて、リフォームがまちを取り付けていきます。今回のリフォームは、このかまちの完成の高さを基準としてすべてのレベルを出しています。既存のかまちが2ミリほど高いので、合板の高さに揃えて削り、完全水平にします。もうフローリングを張っているのに解体のゴミが出るのがリフォームです。さて、最近のリフォームがまち事情をお話しします。ちょっと前までは床材と同様 12mm の合板の表面にシートまたは付き板が貼ってありました。最近は厚さ 6mm の床材の登場に伴い、リフォームがまちも 6mm と 12mm の両方に対応できるような商品になっています。今回と同じ種類のリフォームがまちです。同じ種類の床材です。床材の中身は合板です。かまちは厚さが 6.3 ミリ、中身は合板ではなく ABS 樹脂というプラスチックの一種です。このような 6mm の合板が同梱されており、12mm の床材を使用する際には、この合板にかまちを乗せて厚みを調整します。そして、この一手間が結構面倒です。生産する側はこちらの方が効率が良いのでしょうか。踏み面は 12mm ですが、今釘打ちしている側面は 6mm のままです。かまちはうまくついたと思いましたが、この後とても手こずることに。玄関幅木を取り付けます。少し不思議な加工がしてあります。
プラスチックなのでのみが使えません。のみで取れへん。逃げれない。こうピタッと合わせるためにこっちを掘りたかったんだけど、もう硬くてね、身もかけちゃうしね。これ考えもんやね、リフォームカマチってね。プラスチックやからね。以前のリフォームガマチは中身が MDF や合板だったので、のみで掘り込むことができたのですが、こっちに斜めにする。ちょっと切り口はあんまり上手じゃないけどさ。厚みを6ミリにしたため、強度的に ABS 樹脂にする必要があったのかもしれません。最近の建材は、のみやカンナを使うことを想定していないものが増えてきました。一昔前の建材は、もう少しリフォームに対応しやすいものが多かったそうです。ドア枠の裏に木工ボンドをつけます。ウレタンボンドにしたいところですが、絶対にはみ出るので木工ボンドにします。かまちを掘ることができなかったので、幅木側の加工だけでピタッと合わせます。打った気がする。くさびを入れて幅木の傾きを調整します。いい感じだな。玄関枠との間に隙間があります。そして反対側はさらに真ん中がかまちの真ん中がへこんでいます。もうここ打ったらここだけ打つの曲がっちゃったんだろうね、多分これが。効きすぎて。薄い6ミリのかまちの見つけ側が釘の力で内側に曲がってしまいました。かまちを修正することはできないので、玄関幅木側を曲線にカットしました。こちらはドア側につく部分です。見つけ側がぴったりつくように奥は斜めに削ります。これなんとかならんこれ。これ毎回落ちるんですけど。もう一寄せしたいところですが、割れるリスクがあるのでやめました。
建材の性質をちゃんと理解してなかったことが悔やまれます。ついたね。そして最後はここ。階段下を少し首切りして床を滑らせるようにはめ込みます。あと一息です。壁側はボードを貼るので突きつける必要はありませんが、つい綺麗に貼りたくなります。きついかね。今回トイレの床は施主さんがクッションフロアを貼る予定です。そのためこの家の床レベルはトイレの床よりも2ミリ高くなるように設計して作りました。約2ミリのパッキンをかませた状態で敷居を固定し、後でクッションフロアを差し込めるようにしました。なんとか既存と新規の床が美しく収まりました。工事完了まであと一息。ここまで来たらもう余裕。建具と窓の枠材を取り付け、壁にボードをペタペタ貼って、施主様支給のキッチンを取り付けるだけ。うわー、ゆっちゃん。
マジか。チャンネル登録お願いします。ご視聴ありがとうございました。